さよなら。東京アムアムワールド、アムアム。こんにちは。こんにちは。こんばんは。さあ、ということで、本日はですね、はい、ちょっと外の方に今やってきておりますけども、はい、これには理由がございまして、はい、何ですか？皆さん、8月のチャンネル登録者数目標何人でした？520人です。違います。超えました。違います。達成しました。1000人でしたね。言った？はい。言ったっけ、それ。おばさんが言ってます。一応内部目標で1000人と。内部だからさ、別に。それな、何の時の回の何時の、ね、何分の。いや、子供じゃねえんだからよ。ちゃんと言ってくんないとさ。それは言ったからにはね、守んないといけないと思いますけども、うん、残念ながら目標達成ならずということで。まあまあ、はい、頑張りましょう。頑張りましょう。はい、いや、そういう時もある。そういう、締めないでください。締めに向かわないでください。ということで、今からですね、新宿のアルダ前に行きまして、チャンネル登録者数を増やしていただきます。また、そうですね、これでスタミナさんは、その、はい、インロースタイルで1時間で30人。いや、それは無理よ、多分。おばさん、そのコミュ障です。おばさんが意外と人が怖いです。今回の気づいてないかもしれないですけど、今回の課題は結構おばさんがね、どこまでいけるかっていうのはね、実は人に話しかけるのが怖いです。私はもうここにいるだけでも本当にもう嫌だ。室内がいい。室内がいい。室内がいい。知ってる人たちといたい。あと、もう彼の格好がもう怖い。もう見られまくってるわ。一番目立つ。それはもう赤白帽をかぶっちゃってるから。新宿で赤白帽をかぶっちゃってる。この年で。被ってるっていう感覚はもうありませんもん。赤髪ってこと。もう被ってるんですか、今。グループとかもね。うん、そうです。まあ確かに。まだ一気に7人8人行く可能性ありますから。確かに。確かに。はい、大学生のその、うん。大学生。学生のそのやり。ごめんなさい、大学生の酔っ払いメンバー苦手でーす。すぐ揉めちゃうから。揉めちゃうから。揉めちゃうんでーす。怖いよ、テンションが、言ってるテンション怖いよ。ごめんなさい。揉めちゃう。揉めちゃうんですよ。発言は東急ハンズです。あれって放送禁止になったやつですよ。放送禁止です。はい、放送しません。音だけで。内部的。はい。内部破壊。内部破壊。ってよ。内部罰ゲームで。あれはもうモザイク処理になってます。一応東急ハンズ用意はしてます。やっていきましょう。いや、本当にちょっと無理なものは無理です。東京アムアムワールド。さあ、ということで皆さん、アルタ前に到着いたしました。はい。さあ、声をかけていきましょう。ちょっと今お時間よろしいですか。YouTube やってまして、はい、よかったらチャンネル登録していただけないかな。嬉しいですよ、ね、嬉しいですか。すいません、ありがとうございます。ノリのいいなんか社会人の方とかがいらっしゃればね、いいかな。嬉しいですか。すいません、YouTube やってまして、チャンネル登録。あ、大丈夫です、ごめんなさい。すいません、彼氏からはやめて。いや、彼氏からやめて、本当声かけれそうだったんで、今私もやっぱその心の準備があるから。あと、いきなり女性はやめよ。確かにスタミナさん、そのコツ押しあります？いや、コツなんかないよ。闇雲、闇雲、でもまあ、あ、やばそうだなって人はいい声かけ。わかります。YouTube やってまして、チャンネル登録していただけないかなと思って。はい、いいですか。ありがとうございます。QR コードあるので、読み込んだ。はい、すいません、まだ定点なんですけど、待ってください。ありがとうございます。嬉しい。これ、あの QR コードを読んでいただけたら、はい、僕らのトップ画面行くんですよ。うわ、カメラって、これ、大丈夫ですか。さあ、まず、ポケメンの方が、おじさんたちです。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。頑張ります。ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。気に入ってくれた方はまた、チャンネル登録お願いします。終わんない。終わんないです。552だったんですよ、最初。はい、そうだね。554。あ、もう、ありがとうございます。いいね。すいません、ちょっと一瞬の時間よろしいですか。いいですか。 YouTube やってまして、チャンネル登録していただけないかなと思って。ダメですか。いいですか。これ、あの、読み込んでもらって
ってボタン押してもらえたらすぐできちゃう。すぐもう本当に一瞬でできちゃうんですけど、よかったらチャンネル登録をお願いしちゃおうって企画やってまして、はい、すいません、ぜひ詐欺とかじゃないんで、はい、大丈夫です。これトップ画面行きますので。あ、嬉しい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。よかったお暇な時でも見てみてください。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。あれ、え、増えてない。普通に既存の登録者の方が2人外したか。これを機にちょっとなんかスタミナの入り方キモいんよね、ずっと見てて。なんか、え、すいません、ちょっとお時間いいですかって。私だったら絶対、いや、ちょっといいですってなっちゃうもん。なるほどね、うん、え、なんかその、もっとさ、なんか元気 YouTube だし、元気よく行くとかさ、今チャンネル登録募集しててみたいなのが欲しいよね、普通だったら。ちょっとじゃあ、おばさん、じゃあおばさんをフォワードで回しましょう、一回おばさんのワントップだんだん俺ら離れてよ。いや、それはさ、みんな仲間でさ、やってんだからさ。じゃあ見本一回だけ見せるから、一回だけだよ、本当に。一回しかできないから、おばさん、一日に。一日に一回だけできる。一日に一回だけ本気出せるから、ちょ、勉強して、ちゃんと。二人。一回経験したでしょ。一回経験、はい、ちょ、勉強して、おばさん、じゃあ一回本気出すから。本気、おばさんの本気バージョン。向こうの、そうね、2人組、うん、行くから。はい、もうその一発しか使えないんだよね。1回しか使えないから。じゃあもう絶対増やしましょう。いや、増やすよ、これはもう間違いなく。じゃあ、2人、はい、見とこう。チャンネル登録増やそうという企画で、あの、皆さんにチャンネルしてもらう。え、そうなんですか。じゃあ、一人目、記念すべき。お兄さんは、え、手伝います。もう終わりました。え、登録、お願いできないですかね。なんで名前、東京アムアムワールドっていう、まだ底辺 YouTuber なんですよ。はい、あ、そうなんですよ。気合は入れてるんですけど。え、いいっすか。ありがたい。やってくれます。ありがとうございます。すいません。ちなみにカメラで映しても大丈夫ですか。あ、YouTube の。はい。あ、いいですか。ありがとうございます。お兄さんが最高なお二人。これ、QR コード言ってくれれば。温かい。ありがとうございます。ありがとうございます。まだ底辺なんですけど。あ、本当ですか。ありがとうございます。毎日投稿してるんで、はい、ぜひ暇つぶしに見てください。ありがとうございます。ありがとうございます。100人。今まだまだ。今日あの30人増やそうって企画なんです。あ、OK ですね。あ、OK です。お兄さん、ありがとうございます。素晴らしい兄貴。ありがとうございます。兄貴。あ、完璧。兄貴。最高の兄貴。兄貴。一生忘れません。ありがとうございます。ありがとうございます。お願いします。すいません、ありがとうございました。ありがとうございます。お願いします。よし。すごい。でもそんなに変わらなかったちょっと集合集合です。ダメだし見てた。もう入りが違ったから。いや、全然入りが全然、だってすいません、ちょっといいですかって言わないから、すぐバーッとしゃこっちから喋って畳みかけない。24なんか相手の返答待ってたら、やっぱりこうもう相手の返答次第になっちゃう。それ営業じゃん。こっちがもうすいません、今 YouTube の撮影やってまして、チャンネル登録をあの時も募集してる企画やってるんですよって言ったら、もうそこまでで完結するから、それで今断っても、あとはこっからのご利用しだから。撮影してますって言ったら、あれ、すいませんちょっといいですか、撮影してますって言ったら、撮影って聞きたくないってなってでしょ。だからそれはちゃんとやってこいよ。これ1回しかできないからって。いや、でもだからもう俺はもうなんとなくバズったからばらけてた。じゃあこっから私はゼロよ。できないんだから一人じゃ。それでなくてもあなたたち一歩後ろ下がっててさ。いや、まあ一人で行くって。でも見てたもんね、彼氏も、はい、見てましたよね、皆さんも、
ゴリ押しで2人ダメですって1回言われてんだよ。ほんまに見てた？ダメですって、まあ、っ今ダメですって言われたの見てた？まあ、そっか2人よ。もうかんならちゃんとやってみてって話。頑張りますよ。じゃあ行きましょうか。自信持ってこ。あ、いいですか。YouTube やってまして、チャンネル登録者数を増やそうっていう企画を今やってるんですよ。この QR コードの画面をこう読み込んでもらったら、僕らのチャンネルに行き込むんですね。私、よし方お願いします。これもう全然通知とかオフにしちゃってもいいんで、僕らなんて、はい、やってるんですよ。毎日投稿して、はい、やってますけど、やり始めたばっかりで、まだまだ、この企画自体は今、本当、始めたばっかで、もともと YouTube 自体は2ヶ月ちょいぐらいやってる状態なんですけど、まだでも、底辺です、500人なんで、はいはい、ありがとうございます、いいですか、あ、ありがとうございます、ありがとうございます、最高のありがとうございます、頑張ってください。ちなみに映しても大丈夫ですか？あ、まあ、ちょっとはい、あ、さあ、お兄さんが来てくれました。最高の兄貴です。ありがとうございます。頑張ります。アムアムです。あ、もう動いてくれた。あ、もう。こんにちは、アムアムアルドです。早いですの覚え。嬉しい。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。すいません。お友達にも広めてください。ありがとうございます。あ、そうなんですか。ぜひお願いします。まあ、いいですね。はい。見てた。カルビ、良かったよ。すごい良かった。あの、爽やかだった入りが。本当。で、あの、人も見てた。私がちゃんと笑ってあげたりとかしないと、ブスッとしてないで。あ、すまない。こっちも盛り上げてあげないと、はい、カルビが今良かったんだよ。それはだって他人事じゃないじゃん、うん、だからこっちも後押ししていってあげる。わかりました。頑張ってこうね。はい。スタミナすぐ女の子行くから。じゃあ、すいません、ちょっと一瞬いいですか、今お時間大丈夫です。すいません、ありがとうございます。あの、スタミナすぐ女の子行くの？いや、怪しいから。これ偶然じゃなかった偶然じゃない。そう、いや、そういう下心とはないですよ。そのスタミナがさ、すいませんって来たらさ、怖いってのが。確かにね。もっとなんか、行くんだったらもっとなんかこう、ハメ外さない。せっかくサッカーのユニフォーム着てんだから、ちょっとやってみちゃう、女子だとして。すいません、ちょっといいすか。あ、でも それでダメよ。ちょっといいすかで、ね、返答待ったらダメ。こっちがもうバーッとしゃべる。はい、すいません、ちょっとあの YouTube やってるんですけど、一回今チャンネル登録していただきたくて。行かないと。あの、チャンネル登録をして、一瞬で済みます。打ち合わせしてるんですか？打ち合わせしてる。あ、そうです、すいません。いや、もう女行くのやめよ、あんたは。いやいや、怖い。いやいや、もうこの間だって俺それで成果出してるしさ。デカ黒くてデカ黒くて怖い。確かに。そのさ、まずあなたはさ、その男のさ、同世代にモテるんだから。ね？いやいや、それはでももういろんな層をやっぱゲットしないといけないからさ。じゃあ分かるけど、ちょっとその女子狙いすぎよね。そうだったんだ。いや、そんなつもりはない。だって2人組の女子いたから、まあいいかなと思って。下心だもん。え、そうだったの？いや、ないよ、ないよ、ないよ。やめよう、そういうのは。うち、そういうの禁止です。女子も欲しいじゃん。行く前に、それはそうです。ペロってして、あそこの二人みたいな感じでやってるってこと。やってない、やってないです。真面目にして。